新年明けましておめでとうございます。心に響くぬくもりの声、ビタミンボイス、三山ひろしでございます。2022年はたくさんの皆様に応援をいただきまして、花蓮花、そして夢追い人、発売させていただき、応援をいただきました。そして年末は紅白歌合戦、大晦日にですね、また夢を一つ成し遂げることができました。ギネス記録達成させていただいたのは、一重に皆様の熱い応援のおかげでございます。どうぞこれからもですね、一つ応援をいただき、そしてですね、今年2023年は15周年を迎える大事な、周年記念の1年でございます。いつも応援いただいている皆様と共にですね、この15年をお祝いしたいなというふうに思っておりますので、もちろん私三山ひろしは、1年1年力をつけて頑張って前進をしていきたいと思っております。どうぞ皆様と共にですね、楽しい楽しいそういう日々が過ごせるように、私も一生懸命精進してまいりますので、どうぞ応援をよろしくお願いいたします。2023年三山ひろし15周年、どんこ坂で頑張ります。ひろしでした。たっこういう風に持つのはやっぱり結構、あーすごいな、すごい怖い怖い、うわーすごいな、やっぱり持つ時にこうもうこういう感じでしっかりこう包み込んだ形で持って、おおそうですね、やっぱありました、どうもすごいっす。Kendama Heroes 2022 on the set of NHK Kohaku Uta Gassen on 31st December 2022. Congratulations, you're officially. やりましたね。じゃあ、仕事。皆様、本当におめでとうございます。年末のお忙しい中お越しいただいて、大晦日の大切な貴重な皆さんの時間を頂戴して、私も歌も歌わせていただきましたけれども、皆さんの日頃の大好きなそのけん玉をですね、こう有効に活用していただいてですね、年末のねこのひととき、私うまくいった時のあの感動がねもう本当にもう涙が出そうになったんですけどもね、それをグッとこらえて、最後いい景色を、いい世界を、新しい世界をね、見させていただきました、ありがとうございますというお話したんですけど、本当に皆さんと勝ち取った、このギネス記録でございます。皆様本当にお疲れ様でした、ありがとうございました。また歴史の新しいステージですから、ありがとうございます。ありがとうございます。勝ち取りになりますか、幻の勝ち取りを、じゃあ幻の勝ち時を、やりましょう。じゃあ私が、何ですかね、何でしたっけ、もう忘れちゃった何か AAO ですよね、みんな勝ち時あげるぞって言って AAO でしたよね、はい、それじゃあ久しぶりにやりますか。あれは2回目の挑戦の時でしたね、囲碁荘魂を歌わせていただいて、ね、リベンジができた時のあの AAO を一つね、よろしくお願いしたい。私が、みんな勝ち時をあげるぞって言いましたら、えいえいおーでございますので、よろしくお願いします。それでは参りましょうか、いきますね、皆様勝ち時あげるぞ、えいえいおー、いやさーいきまーす、はい、頑張っていきます、いやさー、バイバイ。